はい、じゃあこちらがセブンアメリカン・イングリッシュアカデミーさんの掲示板ですね。ホテルのエレベーターから出てこの部屋、これがこの語学学校で勉強された方からの、お礼の手紙、メッセージが届いています。あとはスクールのカレンダーやあとニュース、あとホテルの1階のレストランの情報とか、キャッシュレスの医療サービスの説明書きですね。あとクラスのスケジュールです。で、その上には、学校の証明書ですね。で、こちらの学校の、校長ですね。日本の上智大学の大学院で勉強されてたということです。で、フィリピン人ですね。はい、以上です。